あ、しんちゃんどうした？笑っているような表情が可愛いと大人気。近づきすぎやぞ、しんちゃんな。しんちゃん。クオッカが暮らすのわかったね。は南西部。わかったしんの。俺のテレビは関係ないんか、しんちゃんな。テレビはいいんか、しんちゃん。日差しを避けて過ごします。テレビはいいんかな。近年、森林伐採テレビどうなんでしんちゃんな。などで住処を奪われ、生息数が減少。レッドリストの分類で危急に指定されています。そんなクオッカをオーストラリア以外で見られるのは世界でもこの動物園だけなんです。飼育にあたって3年がかりでさまざまな準備を行いました。クオッカが安全に暮らせるように飼育場所の広さ、フェンスの高さ、網目の大きさまでも現地と相談し決めました。どうしんちゃん。他にこんな工夫も。あんまり興味ないみたいな。あんまり興味ないみたいやな、しんちゃん。今日あんま興味ないんか。あんまり興味ないんか、しんちゃん。あんまり興味ないんかな。あんまり興味ないんですか。あるユニークな行動が知られています。それがこちら。なんと逆立ちしておしっこ。縄張りを主張するためにメスは風通しのいい高い場所にするんです。ちなみにオスはこんな感じです。家族は縄張りの中で一緒に行動します。特に巣穴では家族全員で過ごす時間も多く、子育ては家族で協力して行います。そこでこちらの動物園では今年初めてオスを出産に立ち会わせることにしました。その時の様子がこちら。どうしたんや、しんちゃん。どうしたんや。しんちゃんどうした。どうしたんや、しんちゃん。しんちゃん。どうしたんや。順調に出産も終わって、母親もお父さん父親がいることの落ち着きか子供を育てる様子があったので、そのまま自然育種じゃないですけども自分たちで育ててもらえるような展開になって大きく成功したかなっていう感じです。野生の習性を生かした飼育も種を守るための取り組みなんです。北海道札幌で4月に生まれたのはシマフクロウの赤ちゃん。実はとっても貴重なヒナなんです。シマフクロウは翼を広げると180センチにも達する日本最大のフクロウ。北海道東部にわずか165羽ほどが生息。国の天然記念物でレッドリストの分類でも危機に指定されています。シマフクロウを守る取り組みを積極的に行ってきたのが釧路市動物園。しんちゃん。 1990ちょっと気になったんか。ちょっとだけ気になったか、しんちゃん。飼育下での繁殖ちょっとだけ気になったよな。これまで20羽以上を孵化させてきました。気になったね。あか。今年札幌で生まれたヒナの親鳥も釧路市動物園からやってきました。繁殖に長く携わってきた藤本さんによると、繁殖には2つのことが欠かせないと言います。やっぱ撫でとる方がいいか。テレビよりこっちか、しんちゃんな。